唐突だね。早口なんてね、もう姫にとってはもう余裕ですよ。もう人生で一回も噛んだことがない。ほうなんかちょっと覚えてる気がするけど。ない。まあいいや。あれはない。なかった。すべて終わった。ひなはね、ちょっと苦手すぎるからちょっと全部任せていい？やってこ元気な返事。いやは返事じゃないよ。やってこもうこれはね、乗り越えていかないと人生が壁しかないから、人生は辛いね。何事もこうトライアングラーだから間違えた。マクロスかな。今回はですね、Twitter でみんなが送ってくれた VTuber 早口言葉に挑戦していきまーす。噛んだら即終了早口言葉。来て来て見てみなひめひな動画、来て来て見てみなひめひな動画、来て来て見てみなひめひな動すごい。よし、画。いっちゃうよ。いや行くからな。いやいきます。赤ひみにな、青ひみにな、赤ひみにな、赤ひみにな、青ひみにな、黄ひみにな、青ひみにな。タンタカラッタタンタカラッタタイロック。待って大丈夫泣かないで。頑張るから姫、頑張るから超頑張るからさ。もう一回チャンスもらおう。もう一回全部ひなのせいだ。大丈夫姫がついてる。大丈夫。これあれだひなちゃん、これ言えるまで終わるまでに引っ越してから一生終わらない。なかなか硬かったの田中、なかなか硬かったの田中、なかなか硬かったの田中。鈴木ずつき好きすぎ、つくずりりりる。鈴木ずつき好きすぎ。鈴木ずつき好きすぎ、鈴木ずつきる。ミコのミコこと猫宮が猫むわ、ミコのミコこと猫宮が猫むわ、ミコのミコこと猫宮が猫むわ。おっしゃー。いけるよにゃんちゃん。いくよ。いけいけ。田中姫手術中、田中姫手術中、田中姫手術中。田中美平って誰？ねえ、田中美平って言ったらダメ。東雲めぐの魚の目、潮目の上の東雲、東雲のたくあんは塩もめ。どやー。どやどや。佐々木咲社長、佐々木咲社長、佐々木咲社長、社長じゃないよ。はい何これ一番難しいじゃん。家長ムギムギミムギムギ合わせてムギムギムムギムギ。家長ムギムギミムギムギ合わせてムギムギムムギムギ。家長ムギムギミムギムギ合わせてムギムギムムギムギ。あ、カエルペコペコミペコペコ合わせてペコペコムペコペコ。言えた、おまけも言えた。麦ちゃん本人からの挑戦状、本当に麦ちゃん送ってくれてありがとう。ひな一生言える気がしない。リュシェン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 。あれいっぱい言っちゃった。すごいね、6個も言えたね。流線流線流流線流線流流線流線流。イエーイ。余裕じゃん。アレンジレシピだぜ。アレンジレシピって何？オムライス。アレンジしてないし。いくよ。オッケー。隣の幼馴染のおなじみ名取さな、隣の幼馴染のおなじみ名取さな、隣の幼馴染のおなじみの名取さな。名取さな。今言えてたんじゃない？セーフ。姫が花丸あげるから。いいね、幼馴染。ね、毎日行くわ、屋根から家に。屋根から侵入しちゃう。おはよう、起きてるさなちゃん。捕まるじゃん。ビバビブバビブバブバブバビブビブビバビブ。ちょっと待って。ウビババブウビバビバビブバブビバブバブビババブウビバビバウビバビバビブバビブブバビブブブブビバビババビバビブビブビババビビババブバビバビババビバビバ。これちょっでも1回目すごい言えてなかった。すごかった。とバブビのウビバうんばばうんばば。隣の田中をよくおっさんになる田中と隣の田中をよくおっさんになる田中と隣の田中をよくおっさんになる田中だ。やったー。ナイス。なっちゃん、はい。試しにゆっくり言ってみてよ。ゆっくり。いや、それはさすがに言えるでしょ。どうかな。いくよ。赤姫ひな、青姫ひま、ひなひなひなひま。